狭いところにある踏切はどれかな？正解！ B 型踏切。これは B 型踏切だよ。警報器が縦タイプなんだよ。高くてスリムなんだ。狭いところや難しいところのために作られたんだ。カンカンとなる警報器から名前を付けたんだよ。知ってた？カンカンとなる警報器は東方電機工業さんが作ってるんだよ。次はどの踏切を一緒に見たいかな？チャンネル登録してね。楽しんでくれたらいいねボタンをポチッとしてね。下に楽しいコメントを残してね。